福岡情報局です。8月30日午前6時を回りました。ご覧のように福岡市早良区藤崎ですが、雨はですねもう小康状態になりました。そしてですね風もですねまだまだ影響はありますが、それほど強くはありません。風も強くは吹いていない状況です。現在のところこのような形で小康状態になっています。